おい、何しよる？ヤマト見てんのか？失礼やろ、そろそろ。でもリーダーやねん、ダメとって。あいつネチネチしとるけん。普通になんかあれ見てちょっと引いたっちゃうね、俺。コムドってアンサーなくね？え、確かに。ナイト？ってか、マジで。忘れとった、普通に。そうや。すっかり忘れとった。ゲーミングチームの話ばっかり最近。おい、何しよる？ヤマト見てんのか？何しよる？さすがに答えてあげれ。さすがにうちのリーダーがあそこまでしたならなんか答えれ。おい、おかしいやろ。失礼やろ、そろそろ。そろそろ、一応なんかしろ。建前上。何スルーしてんねん。なんかしろ。なんか言えよ。とりあえず。忘れとったわ。そういえば。あ、違うわ。社長が今は何も言うなって言ったんやったわ。あれがどこまで反映されとっちゃろ。今はもう何も言うな、ヤマト。言ったわ。社長は返事よこせって言った後、何にも言うなって言って、蓋したってこと？あいつ、完封しとうやん。ムーブを。前、コムドットムーブ完封すんなよ。アンサーよこせよって言って、お前は何も喋るな。あいつ、蓋してます。完封やん。どっちやねん。ちゃんと密閉しとったね。おもろ、でも、さすがに100キロぐらいは走ればいいやんね。俺は走らんけん、なんとも言えんけど。俺100キロ走ったら死んでしまう。俺はそんな気合入ってないけん、いいよ。別に。100キロなんか走ったら死ぬ。普通に43キロでもめちゃくちゃすごいけん。普通にめっちゃすごい。実はヤマトも普通にめっちゃすごい。でもリーダーやけん、ダメとって。それはもうしょうがないよ、やっぱ。だって、他の奴らからの期待があるもん。もう一人誰やったっけ？ユーマやったっけ？あれ？ユータやったっけ？その、ユータよね、確か。ユータが43キロのもうめっちゃすごいと思う。ユータ43キロで、ヤマトが100キロやったら俺はもうめっちゃすごい。すげえなってなるけど、いや別に43キロ走るのめちゃくちゃすごいんやけど、リーダーないけん。100キロ走るのダメよ。それしょうがない。もうそればっかりもしょうがない。しょうがないって。リーダーってそういう時そういうことせない関係。やけんリーダーってかっこいいで。やけんリーダーってついていきたいってなるとって。俺は社長が100キロ走るって言っとるの見て、やっぱりついていってよかったなーって思ったもん。俺はそういうリーダーがいいなって思ったけどね。やっぱそういう時に、あ、こいつやっぱついていってよかったって思っちゃうね。なんかなんとなくね。かっけーってなるやん。俺は絶対に100キロ走るよって自分のとこのリーダーがブーンって言っとったら、やっぱかっ、やっぱリーダーの仕事って死ぬほどかっこつけることやけんさ。やっぱ死ぬほどかっこよくないと。で、あいつやったら走ってくれそうって思わせな。だってお前らなんだかんだ思っとやろ。社長100キロ走りそうって。なんだかんだ思っとろ。だって俺ツイッターピューって見とったけど、社長100キロ走るの無理だろってコメント全然見らんかったもん。ってことは、アンチですらなんか100キロ走りそうって思っとっちゃん。気づいとっちゃん。あいつネチネチしとうけん。あいつも俺もネチネチしとうけん。そういうとこの気合入っとってみんな知っとっとって。でもそうやって思わせれるのってやっぱリーダーとしての器と思うし、それがリーダーとしての仕事と思っちゃうね。やけんヤマトもそれ見せればいいのに、普通に。したら俺めっちゃかっこいいと思うけどな。そんな気がする。そう、あいつなら走るやろ。俺もそう思っとる。社長は多分最後四つん這いになっても絶対に走る。美味しいと思いながら。あいつはそういうやつや。そう。100キロ走らないかんとかじゃない。あいつは美味しいと思いながら最後四つん這いで走るタイプやけん。うわぁ、みたいな。俺はリーダーだから、メンバーのためにとかじゃない。これ美味しい四つん這いで頑張る俺美味しいって思いながら、あいつは意地でもある。もう、意地でも100キロ完走するタイプよ。よくわかる。あいつは目立つためなら、だって、あいつだって目立つために、沢くんの方怒らせてリングに上がったっちゃけん。わざわざ。怒らせんでリングに上がるのも嫌なのに。怒っとう方が面白いっていう理由だけで怒らせてリングに立っとっちゃけん。気合入りすぎやけん、普通に。マジおかしいけん、普通に。あいつはそういうやつやけん、多分100キロ走るよ。っていうかさ、なんか俺普通に思ったっちゃけどさ、俺ら以外なんで誰も擁護してないと？コムドットのこと。一緒に動画撮り寄った奴らはなんかさ、俺らがやるっていうより、一緒に動画撮り寄った奴らがやれよ。そもそも。なんでなん？ね、一緒に動画撮っとった奴らの擁護が全然目につかんけど。俺。これ平成フラミンゴともコムドットとも仲いい奴って絶対おるやん。どっちとも仲いい YouTuber ってめちゃくちゃおろ？多分新世代の奴だって。そいつらがさ、普通にさ、両者合わせて動画撮ればよくない？それだけで全然違うじゃないと。俺たちが仲直りさせてやるよってどっちも呼んでからさ、ほら、文句言い合えよって言って、バン、動画にすればいいやん。結局それ。って言って。って、普通に思ったけどね。わからない。実際助けとるのかもしれんけど、俺まで流れてきてないってことは、流れてきてない人がおるぐらいにしかやってなくない？なんか、こう、がっつり助けてあげりいよって思ったけど、なんかシンプルに。ね。いや、友達おらんとかじゃない。さすがにおるやろ。だってコムドットだってさ、別に普通にすごいっちゃけんさ。別に友達おるはずやん。なんか、俺は周り冷てえなって思ったけど、なんかシンプルにどっちかっていうとなんか。だってこれまで散々コムドットのさ、みこしに一緒に乗ってきたわけやん。おめえら道開けろってコムドットにさ、言わせてからさ、そのコムドットが開けた道の後ろを通っとった奴らが絶対におったはずやんか。普通になんかあれ見てちょっと引いたっちゃうね、俺。うわーみたいな。あやかるだけあやかってこういう時手放すったらやばいねと思いながら、なんか見とった。で、全然関係ない。俺だけ助ける。うわーって言って。やってきて意味やから、普通。
いや、まあやっぱそうね、コムロット助けるってやったらやっぱ JP ぐらいやないと。やっぱでも JP は言いよったけどな、俺はコムロット助けたいって、俺だけでもみたいな、俺だけでもあいつの味方してあげなきゃいけねえんだって。俺は JP は言いよったと思っちゃうけどな、きっと。俺ならそんな気するけどな。 JP しかもう助けられんじゃないと、コムロットのことは。俺はコムロット救いて、あいつならきっと言うと思う。俺は信じとうよ。 JP 助けてやれよ。